皆さん、宇宙行ったことありますか？ないですよね。私はあります。この斜めの世界、いや今日本当ね、花粉が飛んでなかったらね、歩いて登りたかった。これ、ここが宇宙への入り口、木造、まあお寺ですね。でもあっちが、行ってみましょう。この墓場隣をね、行くんですよね。夜はやめてください。出るかもしれないから。頭を抜けるともう山道、ここを進んでいくんですね。この分かれ道の先に宇宙が広がっています。とりあえず山、ここまで来るのに偉い。じゃあ行ってみましょう。またここから登るからね。また登るからね、これ。もうちょっと。もうちょっと。やってまいりました、岐阜の宇宙。なにこれ、河原河原この河原、こんなんなかったぞ前。この河原を抜ければ、火星です。すごいっしょこれ。いかがだったでしょうか。これ夜に来ると本当に火星に来たみたいになるからね。まあ皆さんもぜひ来てください。ここに来るとね、やっぱ一服したくなるので、これここはシガレット。帰りはジェットコースター。怖っ。あ、耳痛。この放送はご覧のおバカ集団の提供でお送りしました。また見てね。